奴の手口だ。この近くにいる。
なんだこれは。なんだこれは。随分古いカメラだな。何か意味があるはず。こんなこと誰が思いつくんだ。芸術をたたえよ。いいだろう。お前に近づけるならいくらでも相手になってやる。この事件覚えてるぞ。まだ未解決のはずだ。リリーだ。野郎は俺をからかってやがる。
骨なら当然だ。僕の作品なのだから。観光剤に満たされた死の刹那、琥珀に包まれた昆虫のように美しい。またか。奴は何をしようとしているんだ。
なんだこれは。これが例の装置か。承認が必要です。承認済みの端末を接続してください。端末？この通信機のことだな。再起動を開始します。ずっと僕を探していたね。来てあげたよ。でも目的は僕じゃない。そう、あの少女だ。傷つくな。
仕方ないか。彼女を求めてるのは君だけじゃない。何としても手に入れようとする人がいる。想像をはるかに超える報酬を用意してね。君にはそんな話だな。恐怖を君から感じる。美しい。だが未完成だ。僕はステファノ。君は僕の作品だ。腐ったり。美しきオブスキュラを紹介しよう。再起動を開始します。冗談だ。再起動完了まで90秒。装置の起動を阻んでいるのか。Thank you.
10秒。安定化装置を再利用しています。身は守ったが、これから何をすればいいんだ。奴がリリーをここに置いていくわけがない。どこに連れて行った。キッドに報告だな。クソ、外なら受信できるかもしれない。
リリーを実験道具扱いしやがって、とんでもない連中だ。挙句、尻拭いのために俺を送り込むとは、胸クソ悪い冗談だよ、まったく。リリーはまだあの野郎が。俺は出直しだ。マーカーとの通信が回復しました。やっと。つないで。セバスチャン、セバスチャン、聞こえる？無事なの？あのサイコ野郎には逃げられた。起動した安定化装置で動きが鈍くなったが、逃げられた。リリーはあいつといる。一人ぼっちで怯えてるはずだ。危害を加えられる前に見つけないと。すぐそこにいる。俺には分かる。私たちだって彼女を見つけたいのよ。だろうな。実験を失敗させたくないんだろ。時間と金が無駄になっちゃ悲劇だからな。私自身の気持ちよ。メビウスじゃない。リリーとは実験中ずっと一緒にいたわ。いい子だった。苦しんでほしくない。状況は悪いわ。でもあなたならできる。集中してあの子を救いましょう。一緒に。ああ、お前の言う通りだ。激励に感謝する。気にしないで。彼女の居場所を特定しないと。奴はステファノと名乗った。ステファノね。了解。調べてあなたのルームに情報を送る。わかった。俺はオニールにあのサイコ野郎の居場所を探せるか聞いてみる。いい考えね。助けが必要だったら言って。それからセバスチャン。なんだ。頑張って。ありがとう。早くヤツを見つけないと。行ったそばからお出ましか。隠れるのは苦手らしい。俺をからかってるみたいだ。戦いがお望みならやってやろうじゃないか。どうやってあそこに行くか。オニール、俺だ。安定化装置を起動できたみたいだね。コアは見つかった？残念だが、リリーはまだあの変態のところだ。だが、奴の居所には心当たりがある。ああ、僕にも見える。また信号を拾ったんだ。町の反対にある劇場から来てる。そうか。また脊髄を通るんだろ。誘導してくれ。わかった。安定化装置のおかげで、通路がいくつか安定したみたいだ。B5 出口が一番劇場に近いみたいだよ。何がいるかわからないから気をつけて。ここまで来たら何が来ても驚かないさ。